朝の海は夜の静けさをまだ少しだけ残していました。波は岸へ向かってゆっくりと寄せ、朝日を受けた水面が細かく揺れています。遠くには一隻の船が見えました。白い帆は穏やかな風を受け、船は急ぐこともなく港へ近づいてきます。港では一日の支度が始まっていました。岸壁には木箱が積まれ、縄を束ねる人、樽を転がす人、それぞれが慣れた手つきで朝の仕事を進めています。海鳥が低く旋回し、時折水面へ降り立つ音だけが静かに響いていました。船は岸へゆっくりと横付けされます。太い綱が岸へ渡されると、港で待っていた男たちが息を合わせて船を引き寄せました。木と木が軽く触れ合い、小さな音を立てて船は静かに止まります。積み荷が一つずつ運び出されていきます。麻袋を肩へ担ぐ者、木箱を二人で抱える者、壺を両手で大切に運ぶ者、それぞれの荷には行き先があるのでしょう。誰も急ぐことなく、決まった順番で岸へ運ばれていきました。船底には朝の光が細く差し込んでいます。積み重ねられた麻袋の隙間へ、一筋の光が静かに伸びていました。船がわずかに揺れるたび、その光もゆっくりと形を変えていきます。その暗がりで小さく乾いた音がしました。かさり、麻袋の影から小さな灰色のネズミが姿を現します。鼻先をわずかに動かし、あたりの匂いを確かめるように立ち止まりました。人々の足音が近づくと、驚く様子もなく、木箱の影へ静かに身を隠します。やがて、最後の荷が岸へ下ろされました。船底は少しだけ広くなり、朝の光も奥まで届くようになります。男がほうきで床を掃き始めると、小さな木くずが一箇所へ集められていきました。ネズミはその様子をしばらく見つめると、岸へ渡された綱の近くまで静かに歩いていきます。綱は船と港を結び、小さく揺れながら岸へ続いていました。ネズミは立ち止まり、髭を震わせます。そして何事もない朝であるかのように、その綱の上をゆっくりと歩き始めました。港では新しく着いた船を迎える声が聞こえています。荷車が動き出し、鐘が朝の時刻を知らせ、海鳥はまた空を大きく旋回しました。いつもの朝が静かに港を満たしていました。朝の鐘が鳴る頃には、港町の通りも少しずつ目を覚ましていました。石畳には朝露がまだ残り、店先では木の扉が一枚ずつ開かれていきます。焼きたてのパンの香りが風に乗り、遠くからは魚を並べる人々の声が静かに重なって聞こえてきました。港へ続く道では荷車がゆっくりと行き交っています。
樽を積んだ荷車が石畳をきしませながら進み、その後ろを布を抱えた商人が足早に追いかけます。道の端では子供が一人しゃがみ込み、小さな貝殻を拾って手のひらに並べていました。市場には色とりどりの品が並び始めます。赤く熟れた果実、かごいっぱいの豆、乾いた香草、巻かれた布。店の主人たちは品を整えながら、時折向かいの店へ笑顔を向けます。言葉はよく聞こえませんが、朝ごとの挨拶なのでしょう。魚市場では、水桶が静かに揺れていました。桶から溢れた水が石畳を細く流れ、朝日を受けて小さく光ります。魚を並べ終えた男は桶を持ち上げ、残った水をゆっくりと道の脇へ流しました。その水は石の隙間を縫うように流れ、小さな溝へ吸い込まれていきます。旅人たちはそれぞれの歩幅で街を行き交います。背に荷を負う者もいれば、地図を広げる者もいます。ある老人は道端の木陰へ腰を下ろし、川袋から水を一口だけ飲むと、静かに空を見上げました。港では新しい船がまた一隻岸へ近づいていました。帆は風を受けてゆっくりと膨らみ、岸壁では綱を受け取る男たちが持ち場につきます。船が着くたび、この町には新しい荷が届き、新しい人が訪れ、また誰かが旅へ出ていくのでしょう。路地の奥では、小さな灰色のネズミが壁際を走り抜けました。パンくずを一つ見つけると、それをくわえて木箱の影へ消えていきます。誰もその姿を気に留めることはありません。鐘がもう一度街へ響きました。人々は足を止めることなく歩き続けます。港町の朝は今日も変わらない一日の始まりを静かに迎えていました。朝の光は昨日と変わらず石畳を照らしていました。港町の通りにはパンの香りが流れ、店先では木の扉が静かに開いていきます。荷車はゆっくりと道を進み、遠くでは港へ着いた船の鐘が朝を知らせていました。市場では店主たちが品を並べています。果実をかごへ積み、布のシワを伸ばし、水桶を店先へ運びます。向かいの店へ手を振る人もいれば、黙って朝の支度を続ける人もいました。魚市場では、一人の男が何度か通りの奥を見つめていました。魚を並べ終えるたび、ふと顔を上げます。けれど、待っている誰かの姿はまだ見えません。やがて、隣の店の女が小さく声をかけました。今日はまだ来ないね。男は少しだけ笑って、寝坊でもしたのかなと答えます。それだけの会話でした。二人はまたそれぞれの仕事へ戻ります。港では今日も荷が運ばれていました。
樽が転がり、麻袋が肩へ担がれ、船と岸をつなぐ板の上を人々が行き交っています。海鳥はいつものように鳴き、波は静かに岸を打っていました。路地裏では小さな灰色のネズミが木箱の間を歩いています。落ちていた麦粒を一つ見つけると、立ち止まって前足で抱え小さくかじりました。そのすぐ横を一人の男が足早に通り過ぎます。男は胸元を押さえながら歩き、何度か足を止めました。壁へ手を添えて深く息をつくと、またゆっくり歩き始めます。通りを歩く人々はその姿をちらりと見ます。けれど誰も声をかけることはありません。疲れているのだろう。そんな風に思ったのかもしれません。市場では昼の鐘が鳴りました。いつもなら朝に開く店先は、その日一度も扉が開くことはありませんでした。通りを吹き抜ける風だけが、閉じられた木の扉を静かに揺らしていました。昼の市場は朝よりも少しだけ静かでした。果実のかごは並び、布は風に揺れています。魚を売る声も聞こえますが、どこか遠慮するように小さく感じられました。井戸のそばでは何人かの女たちが桶へ水を汲んでいました。水面に桶が沈み、小さな波紋が広がります。一人が桶を持ち上げると、次の人が静かに綱を下ろしました。その中の一人が小さな声で言います。港の向こうで具合を悪くする人が増えているそうよ。誰もすぐには答えません。桶からこぼれた水だけが石畳をゆっくりと流れていきました。少しして年配の女が口を開きます。旅の疲れじゃないかね。もう一人が静かにうなずきます。それ以上話は続きませんでした。市場では今日も荷が運ばれています。麻袋は肩へ担がれ、樽は荷車へ積まれ、人々はそれぞれの仕事を続けています。昨日と同じように見える景色が街のあちこちに広がっていました。路地の角では小さな灰色のネズミが立ち止まります。通り過ぎる人々の足音が途切れると、石壁に落ちたパンくずをくわえ、また静かに姿を消しました。夕方になり、市場の店じまいが始まります。木箱を片付ける男たちの横で、一人の旅人が水を求めて立ち寄りました。店の主人は器へ水を注ぎながら小さく尋ねます。東から来たのかい？旅人はうなずきます。主人は少しだけ言葉を選ぶように黙り、それから静かに言いました。黒い晴れが出る町があるそうだ。旅人は驚いた様子もなく、小さく頭を下げます。器を返すと、そのまま夕暮れの道へ歩いて行きました。市場には夕方の風だけが静かに流れていました。
朝の教会には鐘の音が静かに響いていました。石畳には昨夜の雨がまだ少しだけ残り、人々は濡れた地面を選ぶように歩いていきます。重い木の扉は開かれたまま、小さな祈りを終えた人々が一人また一人と外へ出てきました。教会の前には小さな広場があります。露店を広げる人はいませんが、道を行く人々は自然と足を緩め、立ち話を交わしていました。誰も大きな声では話しません。鐘の余韻がまだ街の空気に残っていたからです。年配の男が杖をつきながら歩いてきます。広場の隅で立ち止まると、知り合いらしい男が静かに声をかけました。東の町はどうだった？老人は少しだけ目を伏せます。それから小さく首を横へ振りました。もう一人の男がためらうように口を開きます。黒い腫れが出る町がまた増えたそうだ。その言葉に誰もすぐには答えません。広場を吹き抜ける風だけが人々の衣を静かに揺らしていました。やがて老人が小さくつぶやきます。黒死病。その声は鐘の音よりも小さく、風に溶けるような響きでした。人々はこの病を黒死病と呼ぶようになりました。けれど、その名を口にした後も、広場には何も変わったことはありません。人々は帽子をかぶり直し、それぞれの家へ歩いていきます。教会の鐘だけが、いつもと変わらない朝を静かに知らせていました。朝の光が城壁をゆっくりと照らしていました。高い石壁には夜の冷たさがまだ少し残り、門の前には荷車が2、3台静かに並んでいます。旅支度を整えた人々は、それぞれ荷を確かめながら、門が開くのを待っていました。門番たちはいつものように持ち場へ立っています。長い槍を肩に預け、城壁の上と門の外を交互に見渡します。朝の風が旗を小さく揺らし、鳥が城壁の上を横切っていきました。やがて門の前へ一人の伝令が馬を走らせてきます。馬は門番の前で足を止めました。伝令は馬から降りると一通の書状を差し出します。門番は黙ってそれを受け取り、静かに目を通しました。しばらくすると、門番はゆっくりと顔を上げます。門の外で待っていた人々へ一度だけ目を向け、それから隣に立つ門番へ小さくうなずきました。重い木の門がゆっくりと動き始めます。いつもとは逆に、外へ開かれるはずだった門は静かに閉じられていきました。木と石が触れ合う低い音が朝の空気へ長く響きます。門の前にいた人々は誰も声を上げません。
荷車の手綱を握る男は、その場で静かに立ち止まります。旅人は門を見上げたまま、小さく息を吐きました。やがて門は閉じられます。太い横木がゆっくりとはめ込まれ、鉄の金具が重くなりました。城壁の上では、風だけが変わらず旗を揺らしています。門の前には、行き先を失った人々が、朝の光の中へ静かに立ち尽くしていました。朝の市場にはいつもの鐘が響いていました。けれど、その音は広場へ届くと、どこか遠くまで流れていきます。以前なら鐘の後には人々の声が重なっていましたが、その朝は風の音だけが静かに残っていました。店先には閉じられた木の扉が並んでいます。朝日を受けた木の板は明るく照らされていますが、扉は一つも開きません。昨日まで軒先に吊るされていた布もなく、戸口には夜の間に積もった細かな砂がそのまま残っていました。広場の中央には小さな井戸があります。桶は縁へかけられたまま揺れていません。石畳に流れるはずだった水もなく、水面だけが静かに空を映していました。一頭の馬が荷を乗せたまま立っています。手綱は柱へ結ばれ、荷袋はきちんと背へ固定されたままでした。馬は時々耳を動かし、主人を待つように広場を見回します。けれど、その手綱をほどく人は現れません。市場の隅では、小さな灰色のネズミが木箱の間を歩いています。落ちていた豆を一つ見つけると、それをくわえて静かに石壁の隙間へ姿を消しました。広場を吹き抜けた風が乾いた葉を一つ転がします。葉は井戸の前を横切り、閉じられた店先をゆっくりと通り過ぎていきました。昼の鐘が鳴ります。それでも市場は動きません。鐘の音だけが誰もいない広場へ静かに響いていました。朝の街道は白く乾いた土が遠くまで続いていました。両脇には草が風に揺れ、車輪の跡だけが細く伸びています。昨日までなら旅人や荷車が行き交い、足音の絶えない道でした。道端の石には小さな影が落ちています。木の枝に止まった鳥が時折羽を震わせるたび、その影だけが静かに形を変えていました。街道の先から一人の旅人が歩いてきます。肩には小さな荷袋を下げ、杖を頼りにゆっくりと歩いていました。町の門が見えるところまで来ると、その足が止まります。門は固く閉ざされたままでした。旅人はしばらく門を見つめます。やがて何も言わずに向きを変え、来た道をゆっくりと歩き始めました。その背中は少しずつ小さくなり、やがて
道の向こうへ消えていきます。風が吹き抜けます。乾いた土が細かく舞い上がり、車輪の跡を少しずつ埋めていきました。長い間刻まれてきた道の痕跡は静かに薄れていきます。夕暮れになる頃、街道には誰の姿もありませんでした。西へ伸びる道はただ静かに地平線へ続いています。その道を渡るのは風だけでした。朝の港には潮の香りが静かに漂っていました。波は岸壁へ寄せては返し、海鳥は帆柱の上で羽を休めています。遠くの海には白い帆が一つも見えず、水面だけが朝の光を柔らかく映していました。桟橋にはいくつもの木箱が積まれています。箱には行き先を示す印が残っていますが、縄はほどかれないままです。朝露に濡れた木箱は静かに並び、積み重ねられた影だけが少しずつ短くなっていきました。岸壁には一隻の船がつながれています。帆はきれいに畳まれ、甲板には誰の姿もありません。船体は波に合わせてゆっくりと揺れていますが、綱は固く結ばれたままでした。港の片隅では荷車が止まっています。車輪には乾いた土が残り、荷台には空の樽が並んでいました。馬は時々尻尾を振りますが、手綱を握る人は現れません。昼になると潮風が港を吹き抜けます。木箱の隙間に積もった細かな砂が風に舞い、岸壁を静かに転がっていきました。波の音だけが変わらず港に響いています。夕暮れが近づく頃、見張り台の男が海を見渡します。水平線の向こうまで目を凝らしますが、新しい帆は現れません。男は何も言わず、ゆっくりと港へ背を向けました。空は少しずつ茜色に染まっていきます。岸壁につながれた船は、その日も港を離れることはありませんでした。朝の草原を風が静かに渡っていきます。名もない草はゆっくりと揺れ、その向こうには一本の道が地平線まで続いていました。遠くを見渡しても人の姿はありません。村には煙突から細い煙が上っています。家々は朝の光を受けていますが、戸口に立って語り合う人影は見えません。聞こえてくるのは薪が小さくはぜる音だけでした。市場には石畳が静かに広がっています。店先の木の扉は閉じられたまま、井戸には誰も水を汲みに来ません。風が広場を通り抜けるたび、小さな葉が石畳を転がって行きます。街道は今日も西へと伸びています。荷車の跡は少しずつ薄れ、旅人を迎えることも見送ることもありません。それでも道は何も語らず、大地の先へ続いていました。
港では波が岸壁へ静かに寄せています。船は綱につながれたまま小さく揺れています。空には海鳥がゆっくりと輪を描き、その影だけが水面を滑っていきました。風は草原から村へ、村から市場へ、市場から街道へ、そして港へ。誰にも止められることなく、静かに世界を旅し続けます。人の流れは止まることがあります。けれど、大地は変わらずそこにあり、川は流れ、風は吹き、海は満ちては返します。風だけが静かに世界を旅し続けていました。